言っても分からんすか。まあそのおみやさんの、うん、まあ、近くの次元のところだったらしい、うんうん、で薬莢とか栄えてきてるのか。一杯落ちたんですか。結構落ちた。ちっちゃい子が後半。それで手ポーすごい遊びっすねそれ。B29 の落ちた役割で、ね、店舗作って遊んだっリアルすぎるな。すごいな。すごい。それがよ、火薬使えんからよ。はい。え、火薬の頭ももうなかった、弾はなかった。はいはい。切ってよ。爆竹。はい。爆竹通して導火線通してよ。はい。そこへ、電池で、はい、この蛍光灯の端の、はい、この線っていうのは、うん、ちっちゃな感じでピッて燃える。うん、そこに行って、カチッてはそこから目を導火線に付けて、キューッ、まだ火縄銃が。ああ、はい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 。作ったらね。え、飛んでいく。パンで飛んでいく。飛んでいく。素晴らしい威力がある。恐ろしい遊び。小学生ぐらいですか。中学生ぐらいの時。なんちゅう遊びしてるんですか。あんな缶、ぐじるいね。弾は何としてか。傘の先っちょ、たまに出てくる。あれに鉛。確か、円点2つぐらいあった。へー、その円点ぐらいまで。円点行ったら、2つ目ぐらいの円点やってる。さあ行きますか。行きますか。今日はね、浮かす君と一緒に B29 の残骸を探しに山奥に来ました。浮かす君についてはね、また概要欄をご覧ください。さあ見つかるんかな。うんこですね。え、うんこですね。何のうんこ。人糞サビみたいな。まあとりあえずなんかもうすでにヤバそうなとこやな。スタート時点がヤバそうやな。俺もたまには楽なとこ歩かしてほしい。ほんまやな。今日もでもちゃんと確認してきたんで、もう大体あのどのぐらいの距離感かっていうのはつかめてるから、うん、ちょっと最近賢くなって。いつも全然楽や楽やって言って楽じゃないから、あの今日はちょっとしんどいんじゃないかなと思って。うん、分からんけど、うん、距離的に多分 500m ぐらいなんかなって思ってんねんけど、直線距離やで。ああ直線距離 500m ぐらい。でもこんな道だったらいいけどな。そんなに甘くないと思うで。マウカス君だけ結構久しぶりな、久しぶりやな、うん、気がする。2ヶ月ぶりぐらいだ。え、そんなに。そうかな、分からん。1ヶ月ぶりぐらい。なんかちょっと梅雨に入ってな、なんか鬱な気分になってて。めっちゃメンタル弱い。湿気に弱いんじゃん。湿気に弱いんか。いやほんま冗談抜きな。なんか梅雨で鬱な気分になって。めっちゃ線香みたいな匂いするな。何の匂いやろうな。っていうか相当荒れてるなこの道。っていうか沖川君いつでも半袖やでな、山行く時も。恐れ知らずやな。だよ、いつもこんなん。
僕よ、この間ダニに2匹噛まれてた。もうめちゃめちゃビビってるから。まだに？うん、まだに。家に連れて帰ってて。あ、ほんま。なんか張ってる気がすると思って。うわ、なんか、橋があるよ。この谷やと思うんや。この谷を、これが多分な、西の谷っていう谷やね。この谷を登ったところの、園庭二つ目の周辺ぐらいって言ってた。え？なんか看板に書いてたっぽいよな。でもちょっと橋があったら渡りたいから渡ってみる。でもこれ上がってたわいら。あ、さっきのところ車通ってきた。やっぱり僕があの初めのあそこかなって言ってたやつやんな。っていうかこの橋めちゃ怖いな。っていう、でもここのことやと思うんやけど、モザイクかけとかなんか。めちゃめちゃ浮かす、うんこに反応するから。あと、大丈夫。え、これ、それ、いける？それ、その木なんか94キロに耐えられる気がせんねんけど。浮かすくんの倍ぐらいあるからな、僕。大丈夫なん、それ。滑るの前に、それ。なんか、全然大丈夫な感じ。大丈夫か、下通ろうかな。え、ちょっと見て、そう、聞いてみて、どう、道ある、道ない、まあ、どっち向いて、あっち向いて、あっち向いていたかな、多分 こっちやもんな。そっちに道ある？そっち行くわ。そっち行くんやけど、これ、僕の体重で大丈夫なん？これ。いや、もちろんそうやな。違う、その前にこの鉄も信じられるんと思って。待ってよ。こんな感じやねんけど。ちょっと怖すぎるな。ちょっと、大丈夫かよ。よう行ったな、こんなん。あかんな、これ。よっ。あ、怖っ。この、これも危ないじゃん。この、この、持つやつも怖いよ。よし。行けたわ。行けたわ、行けたわ。これ、どこに続く道やったんやろな。あ、これ？これか。これも道か。これか。そんな、それじゃないと思う。これか、これかよ。この先なんかなってんじゃん。でも本来は道こっちやってんな。あ、崩壊してんの。今のはカットせんぞ。じゃあ違うな、多分。この川に沿ってじゃない、ここの谷じゃない、これじゃない、この、これ登っていかんの。それ登っていきます。うん。ということで、川を歩きましょうやな。もうそこ通りたくないよ。めちゃめちゃ怖かったわ。なんか下りの方が怖いよ、これ。下通った方がいいんちゃうんって。怖いわ。揺れてるな。やった、怖いわ。そうやろ。言わんといて、何も言わんといて。僕結構高いとこ苦手なのよ。何も言わんといてよ。はぁ、昔は身軽だってんけど、昔って数年前まで。よし。でもこの川沿いにも行ける気せん、あ、入らないけんな。どうした？バッチリ収めたで。まあ川で洗ったらいいんじゃない。なんかでも後ろ歩くの不利やよ。そういうの後ろ、その後ろ歩くのめっちゃ不利や。性格疑うわ。まあちょっとこの川沿い行ってみるか。うん。
これでもほんまに B29 の残骸とか薬莢見つけたらすごいな。そんな折り方、そんな折り方するとこなん。こうちゃん普通に。よし。綺麗やな。あ、何してんのかなと、足洗いやった。よっ。あそこになんかかつてあったような跡あるな。確かなんかあったんかな。何があったんか知らんけど、めちゃめちゃまだ気にしてるやん。あそこから来たんよ、めっちゃ。ああ。まあ大丈夫。あ、アボール、待ってよ。あ、忘れてきた首ガード。あ、スズメバチ、アボじゃない、でっかいスズメバチ。あ、ずっとついててる。めちゃめちゃ追いかけてる。大丈夫。そんなに逃げんでも多分大丈夫やと思うで。まだついてってるわ。うわ、ついてってるわ。ずっと後ろついてってる。帽子で後ろにおる、ずっと。ロックオン。ちゃちゃ、スズメバチ。うん、ロックオンしてる。あれ、どっか行った。ほんまのスズメバチ。いやいや、このぐらいの。ほんまに大きい、あの、3センチとかあるやつ。でも逃げてよかったかもよ。スズメバチやったから。なんか録音しててしつこかったな。見て、でも異世界感ない。もう疲れた、こけてたしな。ちょっと待って、もうカメラの調子が悪いんや。なんか霊感働いてんのか。霊感あったら言ってな。でもほんましつこいスズメバチやったわ。ずっと帽子の横をついて回りやった。え、ハブじゃないってよ。あの後で動画見たらわかるで。バッチリ収めといたから、こけたとこも。今日はなんか初めからついてるな。うんこ踏んだりスズメバチに追いかけられたりして。美味しいと思ってんじゃん。まさか美味しいと思って足締めてるじゃん。すごい雰囲気ちゃう、熱帯雨林みたいな。なあ、よいしょ。下手な道だったら楽やけどな。ずっと熱帯雨林やな。すごいな、今まで見た中でも結構好きな景色かもしれない。こんな苔が多くて、こんなとこでな、ちっちゃいルアー掘るん好きやね。なんか釣れるかなって。霧出た。え、ほんまやな、霧出てるな。小さな霧やな、はい、なんかあれ道っぽくない、そこ。ちゃちゃ、あれ、あ、これ、うん、お前気のせいかな。ちょ、これ人工的やろ。ちょっとこれ、湿度がすごい。ここめちゃめちゃ平地やな。
いたたた。結構水量が増えてきたよな、下より。上の方が。でも普段途切れてるんかもな。ちょっとこの間から雨何日かあったやん。だからこんな水あるけど、普段ないんかも。なんかおりそうやな、この川に、うん、魚がおりそう。これも人工的なんかな、ここ違うやな、これは違うか、自然か、うん、ほんま熊でも出そうな。なあ、魚おるわ。どこ？え、嘘、大きい？どのぐらい？いや、ちっちゃいやつ？じゃあ釣りしたら釣れたってことか。こんなとこでもおるってことだな。園庭よ、1個目やったらそこでちょっと釣りしてみていい？一瞬。ここ絶対人工やな、ほんで。そうじゃない、ここ。2段になってるやん、綺麗に。正確にはなんか地名あったかもね、この辺も昔は。植林してるけど全然帰りに来てないか知らんけど、でかいな木が、ところどころ、うん、大きい木があるよ。クマおったらどうしよう。小さい方から先食べてください。あ、変なことやったら行き止まりチックな感じか。